はい、こんにちは。毎度おなじみ業界探検クラブです。本日は錦糸町にあります、国際製菓株式会社というところへやってまいりました。実はこの会社、先日の BIRTV で取材した HDAVS の、日本支社のような会社なんですね。ちょっとそちらの方で新しい、製品の開発などを行っているということなんで、本日はそのお話を伺いにやってまいりました。一体どんなお話が聞けるんでしょうか。それでは早速行ってみましょう。はい、本日は国際製菓株式会社の代表取締役でいらっしゃいます浅沼さんと、それから研究開発部技術部長の内倉さんにお話を伺います。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。この間の BIRTV の方で、御社の親会社ということになるんでしょうか、HDAVS さんにお話を伺いましたけれども、はい、あの動画をまだ見てない方も結構いらっしゃると思うんで、改めてですね、その HDAVS っていう会社の、立ち位置のようなことをちょっとお伺いできればと思うんですけども。はい、そうですね、HDAVS、現地の名前で仮想鍵という名前の会社ですけども、そちらの会社の私どもは 100% の子会社ということになります。で、実際営業を行っているのは HDAVS で、販売先はほぼ 100% 中国中央電子大の CCTV ですね。で、そちらで入札があると HDAVS がさまざま商品を調達するわけですけれども、私どもはその一部を HDAVS の指示によって調達をして、で、国内のメーカーさんであったりとか欧米のメーカーさんであったりとか、そういうところから調達をして HDAVS に納めるという仕事がまず大きな仕事としてございます。なるほど。はい、で、一方で HDAVS はまたメーカーとしての側面も持っていまして、はいはい、で、その HDAVS は自社の製品を作っているんですけれども、その自社の製品を製造するためのさまざまな部品を、国内でやはり調達をしたりですとか、あとはその自社製品を作る前段階として開発も行うというのが、この国際製菓という会社の役割となってますね。あ、なるほどね。はい、BIRTV の時に拝見したものっていうのは全部その自社開発の製品を拝見したんですけど、やっぱりカメラが多いですかね。そうですね、主力中心となる製品は HDA の ENG のカメラで、HDAC の1680という機種になりますね。で、その他に編集機がいくつかラインナップがあるんですけれども、980シリーズと我々呼んでますが、その2つが主な製品となってまして、で、他にもアーカイブですとか、あとは送出機ですとか、そういった製品もラインナップはしておりまして、全ての製品にIVDR をメディアとして使っているというのが一番大きな特徴となります。なるほど。はい、国際製菓株式会社ではカメラの設計とかをされているということなんですね。はい、中国ではなくて なぜ日本で設計ということなんでしょうかね。創業者であります、以前インタビューしていただいた呉がですね、実は彼も日本で20年ほどサラリーマンをやった人間でして、やはりものづくりは日本じゃなきゃダメだという思いは非常に強いんですね。中国でもやはりメイドインジャパンというものに対しては非常にやはりこだわりが強いですから、やはりそこでやっぱ日本で物を作ってますというのは非常に評価されるということがあるので、そのやっぱ品質にこだわり抜くとどうしても日本で作らなきゃいけないというのがやはり呉の思いだと思います。なるほど。はい、その社長の思いを一身に受けているという、一身に背負っているという内倉さんにお話を伺いますけど、はい、今手掛けていらっしゃるものっていうのはどういうものですか。ハンドヘルドの、IVDR で記録再生をするカメラですね。一作ではちょっと今大きいんですが、もう少し小さなサイズで作っていこうということで、今設計をして早く量産に向けてということで動かしています。なるほど。なかなかそのハンドヘルドといってもですね、はい、IVDR のメディアが 2.5 インチのハードディスクを基準にサイズが作られているので、ね、メディアが結構でかいじゃないですか、はい、そこの苦しさっていうのが結構ハンドヘルドにあるんじゃないかなと思うんですけど。そうですね、設計していく上で一番肝になるのが大きさになるんですが、製品として量産するんであれば、もう少し小さなもの、を作っていかなきゃいけないなと思うんで、メディアを蓋をかぶせるのか、
実はちょっとぐらい出てもいいよねって言って、ボディは小さくするのか、はいはい、差してます感が出ちゃいますけど、そういったものも考えつつ小さくしていくのがベストかなとは思ってます。なるほど。中国の場合、その 4K に対するその放送の情熱とか、あと 8K の情熱みたいなものってどんな感じなんでしょうかね。はい、まあ、中国は今のところ HD だったんですが、うん、まあ、日本の状況を見ながら、うん、4K、うん、っていう感じですね。うん、で、まあ、CCTV さんですけど、うん、4K のスタジオシステムを入れ出してるっていうのが現状で、うん、もう多分1スタジオか2スタジオは完全に 4K の機材を入れられてますね。なるほど。まあ、一応 4K レディーにはなりつつあるって感じですね。そうですね。あとはその具体的な放送をどうやって作るかっていう、受信し、ね、送信システム、はい、受信システムをどうやって作るかっていうところまで来てるっていうことでしょうかね。はい、地方局とかっていうのはどういう感じなんですかね。やっぱり HD のカメラはまだまだ需要がある感じなんでしょうか。そうですね。まあ、日本が、数年前に地デジ化っていうことで、うん、一気に HD になったと思うんですが、うん、中国ってやはり国土が広いんで、うん、なかなか地方まではまだ HD が行き渡ってないっていうのが現状なんですよね。うん、まあ、アンテナをつないで、まあ、送出するっていうやり方になりますんで、なかなか広がってないっていうのが現状ですね。ということはまだ HD のカメラもこれから買うっていう、これから HD に変わるっていうところもまあそこそこあるということですか。そこそこありますね。まあ、それが、まあ、今後ですけど、まあ、4K に展開していくのかなっていうのも、まだちょっと中国では、まあ、CCTV さんとしては 4K にやっぱり、うん、いいなっていう思いがあるんで、こうなった時には要は地上波よりも衛星放送で一気に 4K にすると地方まで広がるからっていう、まあ、感じでいらっしゃるとは思うんですが、まあ、そのあたりはちょっとどう考えられてるかわからないですけど、まあ、現在CCTV さんとしては 4K に非常に興味を持たれて、まあ、実際にスタジオなんかに入れられ始めてますんで、まあ、今後は 4K になるのかなとも思ってます。なるほど。今現状中国で 4K の放送はないと。4K の放送は今のところはないです。なるほど。局にも設備は入れてない。局は、導入はされてます。あ、なるほど。4K で撮ったものをダウンコンして、オンエアですね。なるほど、なるほど。それは、編集まで 4K なんですかね。編集するときにはもうすでに HD になって編集するってことですか。現状は HD のアウトを編集されてると聞いてます。うん、あ、なるほどね。ただその収録されたものは 4K で、一応アーカイブとしては 4K 撮っているという、でどんどん貯めていってるというのが現状というところなんですね。御社の製品でですね、割と面白いのがデッキが結構あるんですよね。で今現状日本の放送システムってもうテープ方式でもないので、デッキっていうもの自体がやっぱどんどん見えなくなっていて、編集でもあまり使わなくなってきてるっていう中で、こういうデッキ製品が結構出てるっていうのは、こうワークフローとしてはどういうワークフローになってるんでしょうか。まあ、IVDR で撮ってきたものを、デッキは、複数枚挿入できますので、まあ、そこで、時間ごとの編集をしたりとか、で最終的なマスター作って、送出に持っていくっていう、まあ、マスター室ですかね、持っていくっていう使い方をされてますんで、難しいノンリニア編集をしなくても大丈夫だよっていう感じですね。うん、なるほど。ということはもう一応ファイルベースではあるんですけども、最終的な喪失のものとしてはメディアで持っていくっていう。そうですね。日本ではやはり2020年の東京オリンピックの時に 4K と 8K のソースが発生していって、それを世界でどういうふうに放送してもらえるのか、そういうところがまあポイントになろうかと思うんですけど、中国では2020年のその 8K っていうことはどういうふうに考えてるんでしょうかね。まだ様子を見てるという、多分状態だとは思います。ただ 8K っていうものが、多分日本で実験放送がされましたよっていう情報は入りますので、まあ 8K があったらいいかな。ただ、やっぱりオリンピックのが北京の、東京オリンピックですね、控えているので、
日本で 8K やったのにうちはやらないのかっていう話も出てくると思うんですよ、うん、なるほど。東京オリンピックって2022年ってことですかね。そうですね、はい、2年後ですか、はい、なるほど。その時にもしかしたら中国で 8K の試験放送ぐらいはやる可能性もあるということなんですかね。あの今までも、中国の放送局って一番いいものを持ってこいって言うんです、うん、あなるほどね。で日本でも 8K オンエアしちゃったじゃんってなっちゃったら、ね、うちにも 8K 入れろって、うん、まあ、オンエアが、まあ、ダウンコンした 4K なのか HD なのかわからないですけど、うん、まあ、その辺は一番いいカメラ一番いい機材っていうことになると 8K も多分視野に入ってくるとは思います、うん、なるほどね。まあ、そんな時に HDVS で 4K、8K の機材があるとそうですね、入れてもらえる可能性があるよっていうことで、はい、そういうことですね。で内倉さんが設計を頑張らなきゃいけないっていうことになっていくわけですね。今後、まあ、御社の将来の課題としてはどういうところがあるんでしょうか。将来の課題としてですね、うん、まあ、実は、まあ、レンズの部分とかは他社さんから買ったりしてるんで、まあ、そういうものをもう全て自社製品にしたいと、結局は、外部から購入してると外部さん の生産のラインによってうちの製品が出たり出なかったりだとか、うんうん、ちょっとここよくしたいんだけどって言って変えられた部分がうちにとって本当に致命的な改造になることもあるんで、うん、まあ、そういうのを減らしていくためには、うん、全部自社開発もいいんじゃないか、うん、まあ、それはまあ現状ではちょっと時期早いとは思うんですが、うん、まあ、だんだん助走をつけながら最終的にはそういうところまでしたいねっていうのは、うん、本社側も思ってるんで。なるほど。そうしていきたいと思います。それは、まあ、あれですね、メイドインチャイナにこだわらず、いわゆる国際製菓の設計のもとに、そうですね、日本で自分たちが設計のグリップを握って製造していくと、はい、まあ、そういうところを目標とするということですかね。そうですね、はい、でまだ実際知名度はもう実際ゼロの状態ですから、で今後、まあ、せっかくこういう、ね、機会もいただいてますので、うん、ぜひ今後の製品をまた少しずつでも、まあ、日本に、ね、またご紹介させていただきたいなということは考えています。今のところも実際中国でしか、まあ、しかも中国といっても本当 CCTV でしか販売をしていない状況で、なかなかリソースが足りずにちょっと展開が図れてないですから、ゆくゆくはやはり日本でも、うん、まあ、国内も中国国内ももちろんですけど、うん、日本でもやっぱりご紹介させていただきたいなとは思ってますね。なるほどね、はい。